はい、こんにちは、ビオブです。今回は中国の未発売の新作ゲーム200本以上の中から、私ビオルブが最も注目している7本のゲームを紹介します。最初に紹介するゲームはワザリングウェーブス。ジャンルはオープンワールドアクション RPG。 日本でも配信されることが確定しています。パニッシング・グレイ・レイブンで知られるクロゲームが開発する本作。2022年5月に開発が発表され、次世代のアニメ超オープンワールドゲームとして日本でも話題になっています。文明が崩壊し、復興の最中にある SF 世界を舞台に、記憶喪失となった主人公は記憶を取り戻すために奔走します。2022年7月に小規模のテクニカルテストが開催され、パニッシング・グレイ・レイブンとは差別化されたユニークなアクション性や随所で展開されるアニメーションなどが評価されました。かなりの規模感のゲームなので、配信開始までまだ時間はかかりそうです。まずは日本でのベータテストが開催されることに期待ですね。次に紹介するゲームは Where Winds Meet。 ジャンルはオープンワールドアクション RPG。 日本語対応は未定です。2022年8月に開催されたゲームスコム2022で発表された本作。中国実国時代末期を舞台に、プレイヤーは放浪の剣士として広大な古代中国を冒険。プレイヤーの自由な選択で物語を紡いでいきます。弓、剣、銃といった複数の武器を自由に切り替えて戦闘を。ステータスに関して骨折や熱射病といった細かな要素があるとのことです。またサンドボックス要素もあり、600個以上の建築パーツを用いて広大なオープンワールド上に自由に建物を建築できる要素も本作の大きな特徴です。開発者は中国武術とオープンワールドを単にくっつけるのではなく、両者を血となり肉となりを融合させたいと話しています。本格的な古代中国の世界と建築物を楽しめそうですね。次に紹介するゲームはゼンレスゾーンゼロ。ジャンルはローグライク要素のあるアクション RPG。 日本でも配信されることが確定しています。崩壊サード原神で知られるミホヨが開発する本作。謎の超自然災害に見舞われた近未来を舞台に、プレイヤーはエージェントを指揮し、新エリートに集う勢力と渡り合い、隠された陰謀を暴きます。私ビオルブは2022年8月に開催されたクローズドベータテストに参加し、スタイリッシュなアニメ超グラフィック、ミホヨらしい直感的な操作性、プレイヤーを飽きさせないランダム性のある探索といった部分に惹かれました。詳しくはこちらの動画をご覧ください。キャラクターデザインの多様性にも驚かされるゼンレスゾーンゼロ。ミホヨの技術力の高さは計り知れませんね。次に紹介するゲームは王者栄養ワールド。ジャンルはオープンワールドアクション RPG。 日本での配信は未定です。テンセントゲームズの代表作王者栄養の新作として2021年10月に発表された本作。 SF 小説3体の作者リュウジキン氏が本作の開発に参加。開発者は SF 文学とゲームの融合がもたらす新たな可能性を追求し、東洋のデジタル文化 IP をリュウジキン氏と共同で創造したいと話しています。まだ詳細なゲーム内容は公開されていませんが、本作を開発するティミスタディオは王者栄養やコールオブデューティーモバイル、ポケモンユナイトを開発した実績があります。なので王者栄養ワールドの出来にも期待できますね。次に紹介するゲームはプロジェクトスノー。ジャンルは TPS。 日本での配信は未定です。2060年の地球を舞台に、プレイヤーはアナリストとしてヘイムダル軍の部隊に参加。突如現れた未知の巨大人型生物タイタンと死闘を繰り広げます。タイタンの異形でありながらクールなデザインに惹かれますね。本作は中国の大手アプリ配信サイトで事前登録者数がすでに130万人を超えるなど大きく期待されています。今後中国国内で第2回ベータテストを実施し、リアルなフィードバックを得たいと開発者は意気込んでいます。次に紹介するゲームはクリスタル・オブ・アトラン。ジャンルはアクション RPG。 日本での配信は未定です。スチームパンク要素のあるファンタジー世界アトランを舞台に、プレイヤーは冒険者として古代文明滅亡の真相を探ります。バーサーカー、ソードサーバントといった4つの職業の存在が判明しており、各職業が持つ数十種類のスキルを駆使して戦う戦闘システムになるとのことです。このトレーラー映像を見ると、開発にかなり力の入ったゲームであることがわかりますね。今後は2022年内に中国国内でクローズドベータテストを実施予定です。どういったゲーム性なのか、実際のゲーム映像を見て知りたいですね。最後に紹介するゲームは黒神話悟空。ジャンルはアクション RPG。 日本語対応は未定です。中国小説西遊記を題材に、
プレイヤーである悟空は西遊記の世界を旅します。2020年8月に開発が発表され、その驚異的なグラフィックで世界のゲーマーをざわつかせました。2022年8月20日には最新映像が公開され、モダンな戦闘 UI とともに様々な敵との戦闘を見ることができました。最新技術により 4K 解像度でもより安定した動作パフォーマンスを実現しているとのこと。中国での期待は高く、中国メディアはこの最新映像は業界人も待っていた、異次元のゲームを極めて特殊なエピソードでプレイヤーに見せたと評しています。一方で現在の開発状況からするとまだ発売まで時間はかかるだろうとも話しています。ちなみに本作は買い切りゲームとして販売されることが予定されており、また DLC の販売も予定されています。とてつもないアクションゲームになることを期待できる黒神話悟空、今後も情報を追っていきます。はい、というわけで中国のゲーム市場の盛り上がり具合は年々増しています。私ベオルブとしては開発が難航する可能性が高い黒神話悟空にはぜひ無事に発売に至ってほしいですね。今後アップ予定の動画はこちら。ぜひチャンネル登録してお待ちください。それではご視聴ありがとうございました。